規模がなかなかこの区民の皆さんの期待通りに進んでいない。世田谷区ではこの4月の段階で884名という待機児がおることが明らかになりました。このために世田谷区長は当初1000人予定でありました定員確保を1500人まで拡大をいたしまして、今後保育園の増設、あるいは地域内のさまざまな保育施設、これらをさらに定員確保の園として確保していく、こうした提案をする中で1000人から1500人の定員確保を区民の皆さんに訴えたわけであります。その際重要なことは、世田谷区内の国の土地や東京都の土地を今後建設用地として活用していくこと、こうしたことによって保育園の増設を進めていくということが第一点目に考えられているわけであります。そしてもう一つは小規模保育、この小規模保育という考え方は定員が20人未満、こうした小規模保育におきまして今後のこの保育体制を整えていくという考え方ももう一方で考えられているわけであります。マンションやあるいはその空き家などそれぞれ一定のスペースを活用したこうした保育体制の強化、今後さらに世田谷区が区民の皆さんのこの期待に応える保育の待機児童の解消に向けた取り組みを強化をすることが喫緊の課題になっているわけであります。都市部における福祉施設のこの建設用地の確保は今から国の土地、そして東京都の土地をしっかり活用しながら進めていくことが問われているわけであります。